い、皆さんこんにちは、太田優衣です。さあ、本日はですね、先ほど東京都三鷹にありますジブリ美術館に行ってまいりまして、今回はそのじゃじゃん、はい、ジブリ美術館のショップまんまゆうとの購入品を紹介したいと思います。はい、前回の動画で、ちょっと出てるかお蔵入りしてるかちょっとわかんないわかんないんですけど、ジブリ美術館に久しぶりに一人で行った様子の動画を多分アップしていると思うんですね。多分そこで言ってるんですけど、今回ジブリ美術館がこの11月から企画展示室の内容が変わりまして、君たちはどう生きるかについての展示が始まったんですね。それに連動してこのジブリ美術館のショップまんまゆうとでも、なんと君たちはどう生きるかのグッズが発売になっておりまして、今回はその君たちはどう生きるかグッズを今回はご紹介したいと思います。というわけで、ジブリ美術館の最新お土産品紹介行ってみよう。はい、では参りましょう。一品目からやばいですでは一品目はこちらです。じゃーん見てみんな。はい、こちらはですね、君たちはどう生きるかぬいぐるみわらわら D でございます。はい、そうなんです。待望の君たちはどう生きるかグッズの一つにわらわらのぬいぐるみが入ってましたかわいいこれはね、もう多分ネタバレしていい時期だと思うので全然言いますけど、今回の作品はわらわらっていうのはこういう生物ですみたいな感じで書かれていないので、すごく説明が難しいんですけど、この劇中で真人が言ったこの不思議な世界の中で無数のね、このわらわらが飛んでいるシーンがあると思うんです。なんかこう遺伝子のような、この生命体のような、なんかこう生まれ変わる前の魂みたいな感じで描かれているのがこのわらわらなんですけど、そのわらわらがしっかりとぬいぐるみになってこの度登場しておりました。かわいいなんかさ、映画館で見ててもわらわらってなんかこうほわほわしてるような、プニプニしてるような、なんかすごく可愛らしかったと思うんですけど、触った感じももうこの見てよ、このもちもちお餅みたい、本当にすっごい気持ちいいんですよ、これが。今までのこのトトロのぬいぐるみとかは割と毛が長くてこうモフモフしている感じなんですけど、今回のわらわらはかなりこうつるんとしたような毛になっているので、肌触りがすごくいいですね。なんか映画で出てきた時のなんか見た目の生地感、見た目の触り心地をほんと見事に再現されているなぁと思うようなぬいぐるみになっています。この子が D になっているので、ということは ABCD あるですね。はい、こちら太田優衣3体お迎えしてきました。かわいいそう、やっぱね、わらわらはね、ちょっと1体ではかわいそうだなというか、くりくりお目目の子を一人ぼっちにさせるわけにはいかないということで、ちょっと私はもう選びきれないというのもありまして3体買ってきました。まず、はい、このっていうようなこの可愛い子、こちらが A になっております。で次がはいおっていうような、このちょっとこう驚いたようなわらわらになっているこの子が C で、B はこの口がないノーマルわらわらだったんですけど、ちょっと私表情がねすごく可愛らしいなと思ってこの3体を選びました。しかもこうやってさ、よく見ると1体ずつ手の角度も違いますね。ほらちょっとこう上向きになっている子がいたりとか、この ABCD でそれぞれポーズもちょっと違うみたいですね。じゃこれはぜひもう手に取ってこの可愛さとこの肌触りに癒されていただきたいなと思います。ちなみにね、このわらわらっていうキャラクターは実はジブリ美術館とすごくゆかりが深
深くて、あれ何年前かな、三鷹の森ジブリ美術館の YouTube チャンネルが実はあって、ちょっとね過去の動画を遡ると宮崎駿さんがジブリ美術館にいらっしゃった時の動画が出てくるんですね。でその中でカフェの看板を描くっていう回があって、そこでそのジブリ美術館ってカフェ麦わら帽子っていうのと、もう一個横にソフトクリームとか売っているちっちゃい場所があるんですけど、そこの看板を作りたいみたいなスタッフさんの話から、宮崎駿さんが「そんなの思いつかないよ」とか言いながら「麦わらだからわらわらでいいんじゃない?」みたいなことをおっしゃって、看板の絵をねサラサラって描かれたんですけど、そこになんとほんとこのままの白いまん丸のねこうポワポワしたキャラクターがいっぱいいる絵を描かれたんですね。それがその後に「君たちはどう生きるか」に入ったのか、ちょっとそこの経緯はわからないですけど、おそらく、名前も一緒だしフォルムも一緒だから、私はなんかジブリ美術館の麦わらのわらわらからできたのかなって勝手に思っているんですけど、実は君たちはどう生きるかが公開されるより前にわらわらというキャラクターは宮崎駿さんの手によってジブリ美術館で描かれていたっていう、そんなちょっと面白いエピソードもあったりとかするのがこのわらわらちゃんになります。ちょっとこう口で説明するよりジブリ美術館さんの YouTube をご覧になった方が分かりやすいと思うので、よかったら是非ね見てみてください。はい、次では2品目に行きましょう。2品目も実はぬいぐるみです。そう、今回はねちょっとぬいぐるみのラインナップが多かったですね。2品目はこちらでーす。じゃーん、こちらはですね、君たちはどう生きるか詐欺男のぬいぐるみでございます。はい、そうなんです。君たちはどう生きるかでも大活躍しました詐欺男ですね。ぬいぐるみが出ました。かわいい。パタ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 。後ろがねほらこんな感じでアオサギですね。アオサギスタイルのこのなんかちょっとマントっぽくなっていて、で正面から見ると詐欺男の人間フォルムになっているような、そんなデザインになっております。すごいかわいい。なんかこう足もねこう動くようになってて可愛いんだけど、なんかちょっと私ツボかもしれない。可愛いなんかちょっと待って、これ力抜ける顔してるんだけど、何これめっちゃ可愛いんだけど、何なんですかね。なんかこう普通にさ、この人間の顔だけで見るとなんかこうちょっとこうねえ、なんか不思議なちょっとなんかブラートに包むと何も喋れなくなっちゃうね。なんかこういう英語の先生いましたよね。なんかねまあやだ、本当になんて言ったらいいの、なんかこう本当なんかこうなんて言うんだろう、別にイケメンに作られてない、可愛く作られてないはずなんだけど、この可愛く見えるサギオくん、こういう髪型してるさキャラクターってあんまいないじゃん。なんか大体こうみんな髪型もかっこよくなってたりとか、可愛く描いたりかっこよく描いたりするのが普通だと思うんだけど、なんていうの、このさあえてさちょっとこうお花もめっちゃ大きく描いてたりとか、なんかこう不思議ですよね。あえてこうブサ可愛く、そんなねこうユニークな姿形をしたサギオがこの度ぬいぐるみになりました。なのでちょっとぬいぐるみのラインナップで言うとこの4体ですね。真人、主人公の真人とかはぬいぐるみにはなってなくて、一応この4種類5種類が出ておりました。てか私的にはねキリコさんの指人形とか出るのかなと思ってたんですけど、意外とぬいぐるみがこんな風に出てましたね。ちょっと今後のちょっと続編にも期待です。はい、じゃあ3品目いきます。3品目はちょっとぬいぐるみから離れまして、実はねこっからがジブリ美術館オリジナルなんですよ。そうこのね実はさっきのこのわらわらと詐欺男に関してはなんとジブリ美術館オリジナルとは書いていなくて、だからこれはもう私のめちゃめちゃ推察っていうか予想だけど、多分これね
そのうちどんぐり共和国でも出る気がします。なんかいつもねジブリ美術館でしか売らないものにはしっかりねジブリ美術館オリジナルって書いてあるし、この後紹介するものには書いてあったので、ってことは多分この子たちはオリジナルではないのだろうと思いまして、もしかしたら、今年の年末とか来年にはちょっとこの子たちが皆さんの手に届きやすくなるんじゃないかなと思いますね。ちょっとこれは本当私の予測なのでわかんないけど、バラバラを手に取れる日が近いのではと思っていますので、ちょっと気になった方はねちょっと楽しみに待ってていただけたらいいのかなと思います。はい。でその中でも、ジブリ美術館オリジナルとして発売されていたのを、これからご紹介します。それがこちらです。じゃーん。うわー素敵。はい、こちらはですねジブリ美術館オリジナル君たちはどう生きるかのサギ男フィギュアでございます。はい、こちらはですねこの茶色い土台の上にこのねなんかこう不思議な手触りのフィギュアが乗っておりまして、これねちょっとほんと至近距離で見るとすっごいね精巧に作られてるのがわかるんですけど、これね実はアニメーターの山下さんという方がいらっしゃるんですけど、その方が映画の制作中に趣味の紙粘土でこのアオサギを作られたそうで、それを宮崎駿さんもよくできてますねということで、その型をもとに商品化されたのがこのフィギュアだそうです。あえてこうボコボコした手触りを残したようなちょっとこう粘土っぽいようなフィギュアになっていて、真人が打った矢ですね、矢が刺さった時のアオサギをこのイメージしたフィギュアになっております。なんといってもこの足がすごくないですか？このなんかさ独特なこの足のこの開き具合とか、なんかこの力んでる感じがなんかこれフィギュアで再現できるのすごいなと思って、なんかこのほんとこのふわっとこう後ろに振り返った瞬間の躍動感とかもこの見事に再現されたフィギュアになっております。でこれは、アオサギ一体なんですけど、実はね君たちはどう生きるかにはおばあさんたちが出てきたと思うんです。キリコさんとかあいうえおっていうねおばあさんがいたりとかして7人のおばあさんがいたと思うんですけど、実はこのアオサギと別にその7人のおばあさんセットも売っていて、これ同じような質感のフィギュアなんですけど、そっちは一気に7人買えるようになっていて、バラ売りではないんですね。セット売りのみでおばあさんのがあって、それもねほんと素敵だったんですけど、ちょっとお値段的にも2万5千円ぐらいしたのかな。結構ちょっとそれハードルが高いなというのもありまして、とりあえず私はこのアオサギをお迎えしたんですけど、そのおばあさんたちバージョンのも出ておりました。はい、というわけでこちらがジブリ美術館オリジナルの君たちはどう生きるかグッズサギ男のフィギュアになります。はい、以上ですね。こちら3種類合計5点を今回買ってきました。他にも米津玄師さんのCD が発売になっていたりとか、レイアウトの本があったりとか、通常販売されているものがジブリ美術館でも売っているという感じで、一応私が見たことないグッズとしてはこの5種類ですかねが発売になっていました。なんといってもこのジブリ美術館の展示がすごくアナログ感満載の素敵なものになっているので、ちょっと今回のグッズと合わせてその展示を楽しみにぜひジブリ美術館に足を運んでいただけたら、私は一ファンとしてすごく嬉しいなと思います。はい、というわけで以上ジブリ美術館の購入品紹介でした。今日の動画もいいなとか素敵だなって思ってくれた方はいいね、グッドボタン、またチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画で元気にお会いしましょう。それではまたねー。